こんにちは。打楽器奏者の淳太郎です。初心者のための打楽器講座、今日は鍵盤楽器を演奏する上で知っておいてほしい基本的なことについてお話をします。前回の動画でよく使われる鍵盤楽器には4種類あると説明をしましたけれども、今回からはこのマリンバを例にお話を進めていきます。基本的なことなので、他の楽器、グロッケン、シロフォン、ビブラフォンでも共通して言える内容になります。では今日説明するのはこちら。使うバチの話。ドってどこにあるの？で、最後に鍵盤のどの場所を叩くのか。この3つのお話をします。では早速、使うバチの話をしていきます。前回の動画でも少し触れているんですけれども、鍵盤楽器はスネアのこういうスティックではなく、このようなものを使います。細い柄に大きな頭がついているバチのことをマレットと言います。マリンバでは基本的に毛糸が巻かれたものを使いますが、面が巻かれたものやゴムがむき出しになっているものも使います。次にお話しするのは、ドってどこにあるのっていう話です。そんなの知ってるよという方は少しだけ飛ばしてください。はい、まず説明しないといけないのは、鍵盤楽器には白鍵と言われる部分と黒鍵と言われる部分があります。この黒鍵は2つが塊になっている部分と3つが塊になっている部分があります。この3つが塊になっているところと2つが塊になっているところの間にある白鍵の右側がドです。ドの右横がレ、その右横がミとなっていって、ドレミファソラシドという順番で並んでいます。大丈夫だとは思いますが、もしどうしてもわからないという方はピアノを習っている友達とか音楽の先生に確認してみてください。では最後に、音盤のどこを叩くのかというお話です。で、音盤というのは、一般的に我々鍵盤とも言ったりしますけれども、実際に叩いている部分のことを言います。で、その音盤の下にシロフォン、ビブラフォン、そしてマリンバは共鳴管と言われているパイプがあります。そのパイプが音盤のだいたい真ん中あたりにあるんですね。で、音盤は穴が開いていて紐が通っています。その紐とパイプの間の部分を叩いてください。なので、一つの音盤に対して叩ける場所は2箇所あります。状況に応じてどちらを叩くのかが決まってきます。あと補足なんですけれども、黒鍵に関してはもう一箇所叩いていい場所があります。それは音盤の一番手前の部分です。この場所は少し音質が劣るので、どうしてもそこを叩かないと間に合わないという場合に使う場所になります。では本格的に叩き始めるのは次回からになるんですけれども、少しだけやってみましょう。片手でドの音を四分音符で叩くというのをやってみます。
はい、皆さんこれぜひやってみてくださいね。スティックでスネアを叩くのとまた感触がだいぶ違うので、これは別に練習が必要になると思います。次回からは音が変わっていく練習もしますので、引き続きご視聴いただけると嬉しいです。はい、今回の動画は以上になります。質問やリクエストはコメント欄や LINE アットで受け付けています。お気軽にメッセージをいただけると嬉しいです。またチャンネル登録や高評価もよろしくお願いします。で、僕は今レッスン生も募集しています。主にレッスンを行っているのは大阪にあるセラクスタジオという場所や、この兵庫県宝塚市の僕の自宅で行っています。またオンラインレッスンにも対応できますので、お気軽にお問い合わせいただけると嬉しいです。次回の動画も楽しみにしていてください。泉淳太郎でした。